はい、どうも、たくまです。今日はうつ病に関連のある、脳内麻薬について説明します。で、うつ病を語るにあたって押さえておいていただきたい、脳内物質、この本では脳内麻薬と書いてますけど、が、3つあります。まあ最低2つ、本当に絞ると2つだけど、まあ、3つを覚えておいていただきたい。1つ目がドーパミンですね。3つの中ではある意味一番関係ないのかもしれないんですけど、ドーパミンが大量に分泌されるのは心がワクワクドキドキして期待感や高揚感達成感でいっぱいになっている時、まさにドーパミンは快楽の代名詞ですと書いてます。例えばなんですけど、お腹が空いてます。なので僕らであればコンビニ行ってご飯を買うのかもしれないし、旧石器時代の人であれば獲物を捕まえて、それをさばいて、料理をして、ご飯を食べるのかもしれない。ご飯を食べると胃袋が満たされて、満腹感、満足感、ひいては幸福感が得られると。まあ、そういう時に出てるような物質、あと性欲ですねが満たされた時に、ドーパミンも出ていると。あるいは、我々、ね、人間という社会的動物にとっては、社会的に評価された、学校でいい成績を取りました、会社でいい業績を出して社内で表彰されました、昇進して給料が上がりましたとか、そういうことですよね。このドーパミンをもたらしてくれる快楽のキーワードを僕の中で言うと、まあ、獲得っていうことかなと思います。食物を獲得して食べ、自分の体内に獲得できました。性行為をしたい、異性を見つけて、性行為をすることができました。ちょっと言い方が適切かわからないですけど、まあ、異性を獲得したわけですよね。まあ、社会的に認められたということも、売り上げを獲得したとか、まあ、みんなからの賞賛を獲得したとか、そういう言い換えができるかと思います。獲得の快楽物質とでも、言ってみましょうかね。2個目が、ノルアドレナリンです。ノルアドレナリンは危機的な状況に対処するために興奮を促します。セロトニンとは反対に、脳全体をホットな覚醒状態にして闘争をみなぎらせます。まあ、あるいは闘争または闘争っていう言われ方もするんですけど、どういうことかっていうと、まあ、我々哺乳類じゃないですか。で、我々の祖先っていうのは、まあ、もちろん近いところで言うとお猿さんなんだけど、もっと遡るとちっちゃいネズミだったわけですよね。大体人間ってあの蛇苦手なんですよ。なんでかっていうと、我々の祖先はちっちゃいネズミちゃんだったので、蛇なんかに出くわしちゃうと一巻の終わりなわけですよね。蛇なんかどうやって動いてんだかよくわかんないけど、めちゃめちゃ動き早いし、ね、ネズミも結構体ありますけど、蛇もこんなに口広げてパクッといっちゃうわけですよね。消化に時間かかって大変そうだけど。で、なので我々の頭の中には長くてニョロッとしたものを見たら逃げろっていう DNA に刷り込まれてるわけですよね。皆さんもなんか多分見たことあると思うんだけど、いたずらで家で飼ってる猫の後ろに細長いキュウリを置いておくと猫が飛び跳ねて逃げるっていう動画見たことないですか。こういうやつね、ネズミ、猫と同じ、哺乳類のである我々も、やっぱ細長くてニョロニョロって動くものはちょっと苦手なはずなんですよね。で、猫がなんであんな素早く逃げれるかっていうと、ノルアドレナリンの効果だと僕は思うんですよね。つまり闘争か闘争ってそういうことですね。戦える相手なんだったら戦えばいいし、絶対無理なんだったらとにかく逃げなくちゃいけないし、どっちにしても体の血の巡りを瞬時に良くさせて瞬発力を高めなくちゃいけないじゃないですか。つまり覚醒しなくちゃいけない。後で説明するセロトニンっていうのは静かな覚醒って言われてるんだけど、このノルアドレナリンがホットな覚醒と言われるのは、まあ、そういうことが理由です。3番目のね、セロトニンっていうのが、クールな覚醒です。
ドーパミンが意欲的に高みを目指す働きを持つものに対して、セロトニンは穏やかに脳を落ち着かせ、高いレベルを維持する働きがあります。分かりやすいのは、朝起きて気持ちいいなとか、自然の中を散歩していて、気持ちいいなとか、そういった感じですよね。ちょっと別の抽象的な言葉で表すと、平常心とか。ドーパミンが目標を掲げて頑張って、報酬を獲得するっていうものに対し、セロトニンはあるがままで、十分であるというような、穏やかな、充実感を、求めているものになります。3つをちょっとうまくまとめてみたいと思うんですけど、ドーパミンが快楽、ノルアドレナリンが緊張、セロトニンが覚醒っていう感じですかね。やはりうつ病の中で特に重要なのが、セロトニンと呼ばれるものは、ノルアドレナリンも大事なんですけど、ちょっとセロトニンの方に注意を向けてほしいです。なんでかっていうと、セロトニンがそのノルアドレナリンとドーパミンの量を適正な量にバランスを取ってくれているんですね。なのでセロトニンが不足してしまうと、他の2つにも影響が出てしまうんですよ。で、大体うつ病にかかってしまうって、セロトニンの量が足りていないっていうことが、多いようでして、抗うつ剤の多くは、セロトニンの分泌を促すというとちょっと語弊があるんですけども、酢酸セロトニンを受け取るようにしてくれるっていうようなお薬です。ちょっと種類はいっぱいあるのでちょっと一概には言えませんけど、僕が服用している薬の説明がしたくてちょっと脳内麻薬の話をさせていただいたんですけど、それだけでねかなり尺が取られちゃうんで、今日はこの辺にしたいとは思うんですけど、なのでね、なんか結論もへったくれもないビデオになっちゃったと思うんですけど、何かしらの参考になれば幸いです。また次の動画で会いましょう。